のレクチャーを受けますか？このコンビネーションについて実際に動きを交えて詳しく確認していきます。その後実際にやってみましょう。二の腕シェイプ集中コンビのポイントを説明します。まずは完成形です。ジャブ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 ストレート、アッパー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 ストレート、このコンビネーションです。二の腕シェイプ集中コンビはジャブでしっかりと肘を引くこと、アッパーで脇を締めて肘の角度を固定させること、この2点がポイントになります。ジャブからいきます。ジャブ、しっかり引いて戻して、ジャブ、引くときに上腕三頭筋二の腕を意識します。まっすぐ出してまっすぐ戻します。ジャブ、肘をしっかり元の位置に戻しますよ。4発連続でいきますよ。1、2、3、4、脇をしっかりと締めてしっかり引き寄せます。最後ストレートを足しますよ。ジャブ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 ストレート、基本姿勢に戻します。後半いきますよ。アッパーのダブルが入ります。右アッパー左アッパー、脇をしっかりと締めて肘の角度をしっかりと固定、上腕二頭筋大胸筋二の腕に効いていきます。ガードポジションが離れていかないように注意しましょう。右アッパー、左の拳は顎の横です。左アッパー、これを引きながら右アッパー左アッパー、最後のストレートが打ちづらくなってしまうので重心は軽く後ろですよ。ストレート、もう一度いきます。右アッパー左アッパー右アッパー左アッパーストレート、では最初から通します。ジャブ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 ストレート、アッパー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 ストレート、それでは実際にやってみましょう。足の位置を確認しましょう。構えて、前後ろでリズム取ります。せーの、前後ろ前後ろ、1、2、1、2、それではコンビネーションです。せーの、ジャブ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 ストレート、戻ってアッパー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 ストレート、いいですね。二の腕を意識して動きは大きく、しっかりとパンチを打ち分けましょう。せーの、その調子です。頭の中でパンチを整理しましょう。構えて、あと4回いきます。せーの、ジャブ、続けて、ジャブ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 ストレート、戻ってアッパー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 ストレート、はい、トン、呼吸、右左右左、トン、呼吸をしっかり、はい、ジャブ続けて、ジャブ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 ストレート、戻ってアッパーアッパー、最後のパンチは力強く、ラスト、ナイスパンチ、はい、OK です、完璧です。お疲れ様でした。動きのイメージはつかめたでしょうか？間違った動きはエクササイズ効果を下げ、何より怪我の元となってしまいます。しっかりとマスターしましょう。このコンビネーションについて実際に動きを交えて詳しく確認していきます。その後実際にやってみましょう。ウエストシェイプ集中コンビのポイントを説明します。まずは完成形です。ワン、ツー、ジャブ、フック、フック、
ック、ストレート、フック、フック。このコンビネーションです。ウエストシェイプ集中コンビは体の回旋で腹筋を意識することがポイントになります。まずはワンツージャブです。ワン、ツー。このストレートをしっかり入れることでウエストに効いていきます。ここからジャブ、基本姿勢に戻します。ここから左フックのダブルです。左へひねります。お腹が丸まらないようにしっかり腹筋を引き上げましょう。この位置から戻しながら左フック、もう一度体を左にひねりながらガードポジションに戻します。ここから左フック、ストレートを打っていきます。ここから右フックのダブルです。基本姿勢に戻してから右フック、もう一度右フック。パンチを打っていない時もこの戻しをしっかりと意識しましょう。腹筋をしっかり使います。では最初から通します。ワン、ツー、ジャブ、フック、フック、ストレート、フック、フック。それでは実際にやってみましょう。足の位置を確認しましょう。構えて、前後ろでリズム取ります。せーの、前後ろ、前後ろ、1 2 1 2。それではコンビネーションです。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ひねって、フック、ひねって、フック、ストレート、戻って、フック、戻って、フック。いいですね。腹筋を意識して、動きは大きく、しっかりとパンチを打ち分けましょう。せーの、そう、その調子です。頭の中でパンチを整理しましょう。構えて、あと4回いきます。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ひねって、フック、ひねって、フック、ストレート、戻って、フック、戻って、リフック。呼吸をしっかり、はい、トントントン、ひねって、左がダブル、打って、戻って、右がダブル、リズム。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ひねって、左フック2発、ストレート、戻って、最後のパンチは力強く、ラスト。ナイスパンチ。はい、 OK です。完璧です。お疲れ様でした。動きのイメージはつかめたでしょうか。間違った動きはエクササイズ効果を下げ、何より怪我の元となってしまいます。しっかりとマスターしましょう。このコンビネーションについて実際に動きを交えて詳しく確認していきます。その後実際にやってみましょう。ヒップシェイプ集中コンビのポイントを説明します。まずは完成形です。ジャブ、ラッキング、ジャブ、ラッキング、ジャブ、ボディ、ボディ、ワン、ツー、ジャブ、ボディストレート。このコンビネーションです。ヒップシェイプ集中コンビはダッキングとボディジャブでしっかりと股関節を屈曲させることがポイントになります。まずはジャブ、ダッキングです。ジャブを出して、ジャブを引きながらダッキング、股関節を屈曲させることでお尻に効いていきます。ジャブ、ダッキング、ジャブ。基本姿勢に戻してからボディジャブ、前足を一歩踏み込みながら打ちます。重心は少し前の下、パンチを戻すと同時に前足も戻します。もう一度ボディジャブ、基本姿勢に戻します。ここから4発打ちますよ。ワン、ツー、ジャブ、前足を一歩踏み込みながら打ちます。腰を落としてボディストレートを打つ準備ができている状態です。そこから最後にボディストレートを打っていきます。打ち終わりはこの姿勢です。腰を落として足腰をしっかり回旋させた状態です。下半身全体、お尻を集中的に動かしていきます。では最初から通します。ジャブ、ラッキング、ジャブ、ラッキング、ジャブ、
ボディーボディーワンツージャブボディーストレート。それでは実際にやってみましょう。足の位置を確認しましょう。構えて、前後ろでリズム取ります。せーの、前後ろ前後ろ、1212。それではコンビネーションです。せーの、ジャブラッキングジャブラッキングジャブボディボディワンツージャブボディストレート。いいですね。下半身を意識して、動きは大きく、しっかりとパンチを打ち分けましょう。せーの、そう、それ、その調子です。頭の中でパンチを整理しましょう。構えて、あと4回いきます。せーの、ジャブラッキングジャブラッキングジャブボディジャブボディジャブワンツージャブボディストレート。はい、打って受けて打って受けて打つ、下下トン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 。はい、ジャブラッキングジャブラッキングジャブボディジャブボディジャブ、最後のパンチは力強く、ラスト、そう、それ、ナイスパンチ。はい、 OK です。完璧です。お疲れ様でした。動きのイメージはつかめたでしょうか。間違った動きはエクササイズ効果を下げ、何より怪我の元となってしまいます。しっかりとマスターしましょう。